今回の問題、スパン、スイッチド、ポートアナライザーはカタリストスイッチに実装されているミラーリングの機能です。何々で指定したインターフェースで送受信した通信をコピーして、何々で指定したインターフェースから送信します。設定方法は何々コマンドを使ってセッション番号を指定して、ソースとデスティネーションを指定します。スイッチスタックについても勉強します。スイッチスタックは複数台のスイッチを何々として扱う技術です。シスコのスイッチスタック構成のことを何々と言います。当てはまる言葉を考えてみてください。少し時間を置きます。それでは答えの発表です。スパンはカタリストスイッチに実装されているミラーリング機能です。ソースで指定したインターフェースで送受信した通信をコピーして、デスティネーションで指定したインターフェースから送信を行います。設定方法はモニターセッションコマンドでセッション番号を指定して、ソースのインターフェースとデスティネーションのインターフェースを指定します。スイッチスタックは複数台のスイッチを1台のスイッチとして扱う技術です。シスコのスイッチスタック構成のことをスタックワイズと言います。お世話になっております、マサルです。今回はスパンとスタックについて一緒に勉強していきたいと思います。スパンはミラーリングと言われるようなネットワークの通信をコピーして別のポートから出力する機能です。スタックは複数台の物理的な機器を仮想的に1台として扱う技術です。それぞれ現場でよく利用されている技術なので、理解できるように勉強していきましょう。今回はまずスパンについて勉強をして、その後にスタックについて勉強します。最後にスパンの設定をパケットトレーサーを使ってやってみたいと思います。それでは始めていきましょう。スパンはスイッチドポートアナライザーの略です。スニファーと呼ばれるネットワーク上を流れるパケットをモニタリングするハードウェア、もしくはソフトウェアに対して通信を届けるために利用されます。例えばサーバーとクライアント間で何かしらの通信のトラブルが発生した場合、管理者はサーバー、クライアント間の通信内容を確認するためにスニファーと呼ばれる機器やソフトウェアを使って通信データを取得しようとします。スニファーを使って情報を取得する方法は2つあります。1つ目は該当のサーバーとクライアントの間にスニファーを設置する方法です。こうすれば該当の通信をスニファーを使って取得することができます。ただこの方法を実行するとスニファーを接続するときに PC とサーバー間の通信が切断されてしまうことになります。可能なら通信断を発生させることなく該当の通信を取得できたらいいですよね。そのために使う方法がスパンです。スパンを使ってスニファーを設置すると通信断を発生させることなく該当の通信を取得することができるようになります。ソースで指定したポートでやり取りしているデータをコピーして、デスティネーションで指定したポートから出力してくれます。この方法だとクライアントとサーバー間の通信に影響を与えずに対象の通信を取得することができます。なおスパンの設定方法とてもシンプルです。このような設定をしてあげると FA0-1 と FA0-2 でやり取りしている通信の内容を FA0-3 から出力することができます。詳しくは後からパケットトレーサーを使いながら説明したいと思います。次はスタックについて勉強します。スタックは複数台のスイッチを1台のスイッチとして扱う技術です。必要なポート数を柔軟に準備することができるというメリットがあります。例えばスイッチへ接続するクライアントの台数が増えていくと、もちろんポートの数がどんどん減ってきてしまいます。ポートが減ってくると管理者はもう1台スイッチを増やすことを考えます。スイッチを増やせばポート数を増やすことができるんですが、スイッチが増えた分だけ新しいスイッチを管理する手間が発生します。管理するスイッチの台数が増えていくと運用が大変になります。そこでスタックの技術を使います。スイッチ間をスタック接続することで複数台のスイッチを仮想的に1台のスイッチとして動作させることができるようになります。例えば24ポートのスイッチ2台分をスタック接続することで48ポートスイッチ1台を動かしていることになります。スタックの技術があるおかげで柔軟にスイッチで必要なポートを準備できるということになります。なおシスコのスイッチのスタック接続はスタックワイズという名前になっているので、名前も覚えておきましょう。それでは今回は最初に勉強したスパンの設定をパケットトレーサーを使ってやってみたいと思います。その前に少しだけお知らせをさせてください。私はネットワークを基礎から学んで CCNA を取得するためのオンラインコミュニティ、みんなの勉強部屋を運営しています。
ネットワークの勉強は独学が難しい部分があります。一人ではなかなか勉強が続かないという方や、ネットワークの勉強をしてみたけど諦めてしまったという方は、コミュニティに入ってみんなでネットワークの基本を勉強してみるのはいかがでしょうか。オンラインの交流会なども用意して、参加者さん同士で交流もできるように工夫しています。ぜひコミュニティの活用も検討してみてください。興味を持ってくださった方は、参加 URL を概要欄に用意しています。それではスパンの設定をやってみましょう。 FA0/1 と FA0/2 で発生する通信を FA0/3 から出力されるように設定してみたいと思います。まずは何も設定していない状態で PC とサーバー間で通信を発生させてみたいと思います。 PC からサーバーの IP アドレスを指定してピングを実行してみたいと思います。通信の流れをシミュレーションモードを使って追っていくと、スイッチがサーバーの MAC アドレスを MAC アドレステーブルで管理している場合は、サーバー宛ての通信はサーバーがつながっている FA0/2 から送信されることになります。帰りの通信も一緒で、スイッチが PC の MAC アドレスを MAC アドレステーブルで学習していれば、 PC がつながっている FA0/1 から帰りの応答の通信が流れていくことになります。つまり FA0/3 にはPC とサーバー間の通信が流れないということになっています。これだとスニッファーを使ってクライアントとサーバー間の通信を取得することができないので、スパンの設定を使って FA0/3 から PC とサーバー間の通信が送信されるように設定変更をしてみたいと思います。では設定していきましょう。スイッチを選択してグローバルコンフィギュレーションモードに入ったら、モニターセッションコマンドを利用します。セッション番号は今回1番を利用して、ソースのインターフェースを指定します。今回はインターフェースのファーストイーサネット 0/1 をソースにします。この設定で FA0/1 で送受信しているデータをソースに設定することができています。次にサーバーが設置されている FA0/2 も指定したいので、同じコマンドで FA0/2 を指定しましょう。 FA0/1 と FA0/2 をソースに設定することができました。このポートでやり取りしている情報を FA0/3 から送信したいので、モニターセッション1、ディスティネーション、インターフェース FA0/3 でソース指定したインターフェースから出力するインターフェースを指定します。これだけの設定でスパンの設定は終了です。では実際に通信の流れを見てみたいと思います。もう一度 PC からサーバーに向かってピングを実施します。サーバー宛てのピングがスイッチに届きました。スイッチにはスパンが設定されており、FA0/1 がソース、FA0/3 がデスティネーションに設定されているので、通信がミラーリングされて FA0/3 からも送信されることになります。帰りの通信も同じように FA0/2 から受信して FA0/3 からもミラーリングされて送信されることになります。スニッファーに送られたデータは GUI のタブからこのように確認することができます。今送られてきている ICMP もこのように情報を見ることができますね。パケットトレーサーの中ではスニファーになっていますが、実際の運用になるとワイヤーシャークという通信を解析するためのソフトを用意した PC を接続して該当の通信を取得するということがよく見られます。それでは今回は一緒にスパンの設定をやってみました。実習は以上です。お疲れ様でした。それでは今回の動画のまとめです。スパンはスイッチドポートアナライザーの略で、カタリストスイッチに実装されているミラーリング機能です。ソースで指定したインターフェースで送受信した通信をコピーして、デスティネーションで指定したインターフェースから送信します。設定方法はセッションコマンドでセッション番号を指定してソース、同じようにモニターセッション番号でセッション番号を指定してデスティネーションで送り出したいポートを指定します。スイッチスタックについても勉強しました。スイッチスタックは複数台のスイッチを1台のスイッチとして扱う技術です。シスコのスイッチスタック構成のことをスタックワイズと言いますので、スタックワイズという名前も覚えておきましょう。それでは今回の動画は以上です。もし今回の動画がお役に立てば、高評価チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。